てらんないだよ。普通アウトだったらいいけどさ。いや近づいてきましたね。もうあとまだチケット空いてんのかな。当日券も ABC はあるから、うん、あれ全然割引になってないよね。ね、わかりません。どっかに招待券来てねえかな。どこにですか。またそれをどうやってかすめ取るかっていう。なんかね、うちの近くでね、はい、英語教師がいて通訳に行くって言ったから。へえ、ね、そうですね。まあそうでしょうね。 F1 とか車のレースでもボランティアですもん。結構やっぱりあれ、あの先生さんが言うように滑走路は浦安の墓地公園墓地の道路だったんですよ。そうでしょ。 800m、 あの前にね、長い直線があるんですよ。 800m から、うん、あそこから出る800あれば十分ですよね。十分近いしね。なんかさ、それで騒ぎになった地元で。いや、あそこ船が通れなくなった。一時なんだ運航、うん、ここあの海上までの結んだ線の中を、ね、その時間だけ。まあほら、離陸して高度の取れる距離じゃないじゃないですか。すぐだから、うん、場所までが見上がんないもんね。いろんなもんで今騒ぎが起きてる。勝手にどんどんほら宣伝ばっかり進んじゃって実際の運用を考えるといろんな問題出てくるよね。やんねんじゃねえの。ゼロが1個少ねえ。あの野菜屋さん、はい、100万円のツリーみたいな野菜屋さん、八百屋さん、はい、1000万円お預かりみたいな、はい、100万円お返し。ゼロが1個。じいさん開けて、シニア的。高齢者や。今日は靴が綺麗だね。今履いてきた。ああ新品買ってきた。よそ行きで履いてきた。よそ行きかい。